回で74回目となる関東・高知県人会の大懇親会。先週金曜日、東京で開かれ、県出身者などおよそ370人が集まりました。今年は3年ぶりの対面開催です。そういうことを続けていくことによって、若者たちが京都の先輩、高校の先輩、そういう方と幅広い人脈を作れる場にしていきたいというふうに思っておりますので。会場ではよさこい鳴子踊りが披露されたほか、ジャーバーボンズの演奏などで大にぎわい。参加者は土佐酒を飲み、郷土料理を味わいながら土佐人同士の絆を深めていました。